え、全然違う。悲しみよ。すごいよね、こんなに窓開いてたらしっかりとまるで一泊みたいにさ見ることができる。で 4K になってせっかくなんでちょっとゆる動画撮ってみようかなと思う。すごくない？全然画質変わったんだけど、こんなに。俺が今まで散々 iPhone で YouTube 撮ってた時のと全然違う。え、これすごい滑らかになったよね、ほら。え、こんな違うんだね。え、最初からこれでやっとけばよかった。俺さ、渋谷駅のホームのあの動画全部さっきあの画質悪い方でやってたから、もったいないことした。これ本当にこれやります。あれ、あのこれね、マジで5分もないかあるかどぐらいのゆる動画にする。ちょっと最近そういうの撮ってなかった。ちょっとね、なんか 4K の画質をちょっとあの試したかっただけ。今日ね、あのおい今日はスタミナ太郎に行ってただけです。あの埼玉県内で完結してるんで大丈夫です。で、このようにガラガラなんで、まあ、密は避けられてます。密です、密です、蜂蜜密です。まあそんな感じですか。ちょっと 4K を試したかっただけ。あの今までの僕の動画の iPhone で撮影したものとこの動画を見比べたら明らかに違いが分かると思う。そんな感じでちょっとゆるいから今日これで終わりにしますわ。じゃあまた、まあ、ナツさんはどっかなんか出かけられるようになったらまた旅行動画を撮りましょう。あの私の前、あのちょっと前の動画で1年前に新潟に行った青春18切符のリメイク版の動画をね、あのもう載せましたんで、彼出てます、出てます。あの特急稲穂で走った時とかね出てますんで、まあそれもよかったらお願いします。ということで終わりにします。軽いゆるい動画でした。バイナラ、バイナラ使ったの久々なんだけど、バイナラ。